本日はこのお絵かき心理テストをやっていきたいと思います。なんか心理テストをお絵かきでできるっていうアプリですね。僕はハニスタのお絵かき担当なので少し自信があるんですが、まあどういう感じの結果になるか、ちょっと僕自身あまり心理テストやらないので楽しみですね。それでは早速やっていきましょう。スタート。チュートリアル。お題を読んで直感で絵を描こう。回答をして答えを見よう。まあ、やり方はすごい簡単だね。問題1、丸を描いてみて。丸？こういう感じで進んでいくんだ。ほうほうほう。丸の大きさで心の余裕がわかります。丸が大きいほど自信か、小さいほど控えめ。これはちょうど中間ぐらいかな。わかりづらい丸を描いてしまいましたね。次、問題2、好きなだけ丸を描いてみて。え、マジ？なんかいっぱい、いくらでもいいの？いくら描いてもいいの？本当に？こんな無限丸製造機だって、もう、僕あれ、トウモロコシみたいにする。もうまんべんない。まんべんないからね、絶対。まんべんないよ。好きなだけでしょ。これこのやり方楽ちんだな。よーし。あなたの丸々の人数がわかります。丸の数はあなたの友達の数。虚像すぎだ。いないよ、こんなに。こんなにいないよ、ほんとに。次行きましょう。長いスパゲッティがあるよ。一本食べきるのにどれくらいかかる？長いスパゲッティ？ 0.1 秒。これで行きましょう。バキュームランね、バキューム。スパゲッティ食べる時間イコール丸々の時間。なんだこれ。これは自分が満足できるキスの長さです。もうなんか、でもこのままじゃ、もう目にも止まらぬ速さだよね。次行ってみましょう。ハートの中に顔を描いてみて。顔？顔か。やっぱりそれはね、笑ってる顔の方がいいかなって思うから、じゃあこういうにっこりな笑顔でいってみましょう。あなたの好きな人に対する本当の態度がわかります。結果見ていきましょう。好きな人の前ではこんな顔になっちゃいます。似てる？これ似てる？じゃあ次行ってみましょう。目の前に渡りたい川が、どんな橋がかかってる？橋か。じゃあまあやっぱ橋と言ったらこういうね、やっぱこうやってやって、こうやってね、ワニがいる、ワニがこうやっている感じのがいいのかなって思いますね。さあ、これはどんな答えが出るの？あなたのコミュニケーション能力がわかります。はあ、大事だね。大きくて立派な橋ほど人間不信のコミュ障です。え？これは？
何に当てはめたらいいのかわからん。次行ってみましょう。この蛇口から出る水をかいて。あ、水？水か。水はまあ、やっぱ僕は何事もいつもマックスで調整する癖があるので、こんなもんかな。はい、あなたの恋愛感情がわかります。水の勢いはあなたの恋愛感情の激しさを表しています。激しいな、マックスだもんな。じゃあ次行ってみましょう。A から E のどこかにハート一つ書いて。僕ここだな。ここがなんか気になった。あなたの浮気度がわかります。浮気。A、誘惑に弱い。大変大変。やばいやばい、なしなし、やばいやばい。わわわわわ。微妙に自信のないテストが返ってきた。何点だった？微妙に自信のないテストか。まあ、僕大体結構テストの点数は2桁は超えたことないんで、これぐらいがまあリアルですね。はい、あなたの〇〇の点数です。これはあなたが思う自分の顔の点数です。僕の顔6点なのか。悲しいな。じゃあ次行ってみましょう。6本の短い線だけで顔を描いてみて。6本顔か。じゃあ短い線、3、4、5、6、この感じかな。はい、あなたの表情の豊かさがわかります。直線ばかりで描いた顔ほどあなたの表情は乏しいです。すごいな、直線で描きまくってるな。そんなことないけどね。こうやってなんか、いろんな顔してるつもりだけどな。じゃあ次、10問目なのでラスト問題いきましょう。登山をするあなた。さて、どれくらいの高さの山だった？あ、もうこれはこんなわかりますね。こういうことです。これぐらいの高さですね。はい。あなたの丸々の高さがわかります。はい、ということで、あなたの〇〇の高さは何でしょう。結果、山が高いほど恋愛においてルックスが重要であり、加えて自己評価も非常に高いです。これ大変だな。もう溢れんばかりのものを書いたけど、ルックスが重要らしいです。遠回しに貴様は
面食いの自信カラーと言われているわけだな。いやー、それは5億ぐらいでないな。